ロになって初めての移籍、まあ、気持ちでは絶対負けない。僕自身初めてのプロになって初めての移籍というものだったのもあって、あと J2 から J1 に移籍するってこともあって、まあ、気持ちでは絶対負けないっていうところは結構意気込んできたとは思います。もうちょっと選手とか怖いイメージだったんですけど、ケンユー君とか牧野さんとか、あと山君とかもギラギラしてるイメージだったんですけど、思ったよりみんな優しいっていうのが一番ギャップかな。基礎技術とか両足で触れるっていうところがあって、それを生かして中盤で、まあ、つなぎ目になってチームにリズムをもたらしてっていうところが、まあ、ストロングかなと思ってます。まあ、もう一つ自分で強みだと思ってるのが、まあ、ゴール前で仕事をできることだと思うんですけど、まだその後ろのとか中盤でのがだんだんできるようになって、それと反してまだゴール前で そのパスだったりシュートの数質両方少ないので、そこはもうちょっと高めていかなきゃいけないところかなと思ってました。まあ、子供の頃フェイエノールトの時とかからやっぱ小野伸二さんのプレーは見てましたし、まあ、それ以上にでもプロになってから一緒にプレーしてすごい影響を受けたというか、まあ、浦和レッズに来るっていうところの一つ大きなきっかけになったのはやっぱり小野伸二さん。浦和レッズというそのクラブは常にタイトル争いをしているクラブじゃなきゃいけないと思うので、そういう意味で、まあ、リーグのタイトルを、まあ、取らせる、自分が来たことで取らせる、そういう選手になりたいし、まあ、そういうチームにもなっていきたいなと思います。1ゴールでも多く、1アシストでも多く記録を残すこと、1でも多く勝ち点を残して1回でも多く勝つことで、まあ、その積み重ねの先にやっぱり優勝、そのためにまだまだやるべきことがたくさんあるので、まあ、頑張っていきたいなと思います。